こ？うん。For so long, I was living my life, oh so wrong, always numb in my mind, battled on, building scars from the knife, so far gone, I was blind, so now that I found what I was looking for, I'm shining a light on the dark that I was coming from. It never broke me down to my knees, where it wanted me to be. おー、いいね、いいねやけど、受付どこ？これポールバル。こちらの方に代表者の方ご記入お願いします。はい。で、よかったらそれに一つ。ありがとうございます。どれがいい？コップがいい。コップ？じゃあ、ありがとうございます。あそこにね、ブルーのシャツ着たおじさんいるんですけど、はい場所ご案内させていただきますので、はい、ちょっと聞いてください。わかりました。ありがとうございます。口コミどう？めっちゃ店員さんっていうか。なあ、いい人やな。ブルーのおじさんってあれ？うん。こんにちは。ここだけですか？なるほど。どこに止めます？こっちやったら。ここ。奥でもいいな。任せるけど。いや、どうなんやろ。まあ、最悪今一回止めてみてうん。考えたら。これ以上人来なくていいんだけど。でもワンチャンないかもしれんで、もう琵琶湖沿いは埋まってるもんね。埋まってるしな。めっちゃ落ち着くやん。かったイメージだった。切ろうか。大きいよな。で、一回この中ちょっと入れようか。入れれる？気をつけて、マジで。いいよ。苦手でしょ、こういうの。得意で。おお、1リットルでちょうどよかった。ギリギリ。ぴったしぴったし。よかった。これ便利なの。会社もさ、冬場はさ、コーヒーはコーヒーだけどさ、お茶の時はこれなの。ピント合ってないわ。こんなもんかな。OK。おお。あ、いい匂い、これ。うん。レンズ曇ったわ。ええやん。美味しいと思う。めっちゃ抹茶の匂いやわ。あ、ね、抹茶入りだったかな。抹茶入り。いいやん。だから、すごい美味しい、濃いと思う。濃すぎる？いや。時間飲んでへんかわからんけど。いや、ほんとそれ。知らんけど。ほんとそれ。マジ今飲んだような話してたけど、全然飲んでないし。こうやって持つしかない。
うまみ。やっぱここうまいな。なんかずっと買うまでつけてくれてるからタレに、染み込みがすごいいいのと、あとそのあったかいの。これはちょっとマジで、いい感じ。5枚ずつちゃんといい感じやな。全部生入ってます。もう行くわ。白菜どうした？はい、こっちです。作ってもらいますね。こんなもん？まあそんなもんちゃそんなもんやな。え？気をつけてや。うえ。こんなもんでいいか。すぐ鳴らすやん。ちょっと捨てたいな。うまみ。やっぱいいね。お茶入れて。とりあえずまだちょっと食べてないから先やめとこう。いやいいね。うん。きゅうりさっぱりして。いや最高。これもうえ、もう終わり？きゅうり。何か？きゅうり終わり。1本しか持ってこなかった。これ無限でいけんな。つまみだからな。いいんじゃないでしょうか。いただきます。いただきます。ちょっとお肉多分解凍してなかったからくっついてるからほぐした方がいい。うまい。うわ最高や。大成功じゃね。あ、かまど。うん。これがインスタ上げてるやつか。中身と違うな。めんどくさいやん。お、いった。いったね。いいやんいいやん。いきますか。はい。こっち置く？うん。
あだよね、くっつくよね、それは当たり前だけど。多分これはあ、いけたかな。いけたかな。最高。これもう一回やりたいな。ホッケ最高。全然いいやん、ホッケ。ホッケマジ進め。うまい。うわ、米いきて。てかなんなら塩もっと薄くてもいいかもな。うん、味付いてたかも。うん。まあでも味濃くても私は最高ですか。うわ、最高やねんけど。あ、つけてる？つけてる。花火だなこれは。焼肉屋やん。ちょっとライトが欲しいな。失礼しました。分からんな、どんな感じか。うん。これいけんじゃね？いっちゃいます？よし。はい、完璧です。これは完璧でしょう。うんうん。いっぺんいってみて。めっちゃうまいねんけど。てか火通ってるかさ、一口でいっちゃったらうん。ちょっことれはまだ手前があれじゃない？いや、大丈夫。うわ、柚子胡椒がえぐい。こっちの方がでもいけんじゃない？一応キャベツにとか胃がもたれてる気がする。ちょっと。